ビーチバーベキュー、チッチッチッチチキンチキンチキンウィングスオーマイガー、ピッピッピッピピザピザサマービーチバーベキュー、チッチッチッチチキンチキンチキンウィングスオーマイガー、そうめんステーキピザトーストおにぎり、いつもどこでもソーダかチキン、蒸し肉リルソテー、ボイルフライ炒め物、セブンに今すぐ全部ちょうだい。テストは終わり、作り方を教えてくれない？以前約束したでしょ。ああ、そう言うと思って準備してきておる。材料もちゃんと持ってきてあるから、今からでも握れるぞ。水気をある程度取ったら、少し塩をつまんで、両手にこうやって広げて、ご飯を適量に取ったら、真ん中を少しへこませるのじゃ。あったかい。おむすびの具は好みのものを入れてよいぞ。例えば鮭とごまを組み合わせるなり、たらこと昆布を組み合わせるなり、今日は梅干しだけじゃが。なるほど、わかったわ。これご飯少し取りすぎたようじゃ。以前さくらが作ってくれた巨大おむすびを作りたかったから。初めてのカレンにそれは難しいかもしれんぞ。まずは三角おむすびにしないか。大丈夫よ、さくらが教えてくれるんだもん、絶対に作れるわ。おむすびは三角を作りながら回すのじゃ。その時力を入れすぎないようにしないと硬くなってしまうぞ。最後に海苔の上に置いて両側から挟んだら、梅おむすびの完成じゃ。いい感じじゃ。カレンが作った初めてのおむすび、きっとおいしいな。おいしいかどうかはさくらに判断してもらうわ。これからは私がおむすびを作ってあげられるわね。まだ暖かいのね。すぐに冷めると思ったのに。それはな。私の温かさが映ったのじゃ。